フェアリーゴッドマザーアイズメソッド20、15色の説明、青色のポジティブ、日本語版タマ。はじめにお聞きいただきありがとうございます。こんにちは皆さん。これは妖精のゴッドマザーラブチャンネルです。私はタマです。私はフェアリーゴッドマザーラブメソッドの提唱者です。それは子供を叱らない家族を作る方法です。誰もが幸せになります。世界平和を達成することができます。素晴らしいです。このビデオは、これは20番目のビデオです。15色の説明の青色ポジティブについて。青色の才能の目は気難しいでした。良い贈り物を受け取ると、それは論理の力になります。大切にしたい青色の才能の説明です。青色の才能の目の積極的な成長。 A、青色の才能の目。青色の才能の目である否定的な感情は気難しさと理屈っぽさです。 B、 良い贈り物。あなたが青色の才能の目に良い贈り物をするならば、子どもたちは暗記力と知恵を発達させるでしょう。 C、 自己肯定。自己肯定的な子どもたちは知識を披露し、他人に感動を与えます。 E、自己需要。自己需要的な子どもたちは論理的に語ることに幸せを感じます。 F、 社会貢献。社会貢献は教師、弁護士、会計士、学者などです。最後に、最も重要なことは青色の才能の目に良い贈り物をすることです。直接言ってあげて、そして心の中でも祈ってあげてください。終わりまで聞いてくださってありがとうございます。とても感謝をしています。私は皆さんを愛しています。じゃあまたね。このビデオは Google 翻訳によって翻訳されています。ご存知の言語とは違うことがありますので、よろしくお願いします。イラスト、お基礎、音楽、おしむ、記事とナレーションはタマでお送りしました。最後までご視聴いただきありがとうございました。